本当に申し訳ございません。とある取引先での商談中、俺は先方の手違いで確実に成功するはずだった商談を結べずにいた。大学を卒業して社会人になって7年目。何をするのでも平凡で特に取り柄もないような俺が会社の花と言われる中心格の営業部に入れたのは奇跡と言っても過言ではない。努力してどうにか人並みに成績を残そうと毎日試行錯誤していたが、その頑張りも実らず、成績は思うように伸びてはくれなかった。社内では課長の本田さんが俺のことを目の敵にしている。あの人は特別成績面で会社に貢献しているわけでもないのに、なぜか役職の椅子に座っている不思議な人だ。一説によると、彼は上司に媚びを売るのが昔から得意だったらしい。それと同時に自分の気に入らない相手を徹底的に追い詰めるところがある。そうして何度も同じ部署の人間を退職に追い込んできた。そんな本田さんに成績の至らない俺は目をつけられている。毎日会社では嫌味を言われ、ストレスがたまる一方。けれど直属の上司なので、むやみに反抗すれば自分の立場が悪くなる。俺は会社を辞めるわけにはいかない。その思いで、なんとか仕事にしがみついてきた。今日こそは契約をしっかり決めて、少しでも成績につなげたい。そう思っていた矢先、事件が起きた。今日の案件は少し離れた地方の会社での毎年の契約の更新だ。それは顔さえ出せれば問題なく契約が更新される案件。しかし場所が場所だけに、ここへ行くときには必ず出張扱いになる。本来なら担当が決まっているのだけれど、たまたまこの契約を担当している先輩社員が体調を崩して入院中。手が空いているのが俺しかいなかったという理由で、今回の出張の代打を任されたのだった。確実に取れる契約とあって、俺は喜んで代打を引き受けた。これで少しは成績に反映される。しかしそんな俺の期待とは裏腹に、現場に到着してみると思わぬ事態が待ち受けていた。今回の先方担当者である真島さんは、営業部に入りたての新人さん。契約に必要な書類をどうやら用意し忘れてしまったらしい。このままでは契約が取れなくなってしまう。焦って彼の表情をちらりと見てみると、そこには俺以上に顔面蒼白の真島さんが汗をかきながらその状況に固まっていた。仕方ないですね。スケジュールを立て直してもう一度弊社からお伺いを。そう言って別日にアポイントを取り直そうとする俺に、彼はブルブルと震えながら懇願する。どうやら自分のミスで確実にするはずだった契約をできないとなれば、相当な説教を受けることになってしまうらしい。この手のミスは自分が新人だった時にやったことがある。幸いにも優しい先輩が一緒に上司に謝ってくれたり、かばってもらえたりする場面も多かった。こんなに怯えている姿を見る限り、彼には助けてくれる仲間がいないのかもしれない。真島さんの姿が過去の自分と重なってなんだか不憫に思える。では今日中にデータをここへ送ってください。あとはこちらで何とかしますから。助け舟を出そうと、俺は自分の社内用 PC の連絡先を教えた。本来ならば書面やデータを使い、その場でサインの取り交わしをするのが常識だけれど、今回の契約はほとんど新しい内容は織り込まれていない継続の契約。そこまでシビアに考えるほどでもないだろう。彼が今日中にデータを送ってくれれば、自分の会社への報告は何とかごまかせる。もちろんそれが良くないことであるのは十分わかっていた。けれど真島さんのこの慌てようなら、彼は何としても今日中に
その契約書を俺に送ってくれるだろう。彼の力量を見越して俺はそう告げた。今日までに契約書が作成できれば何も問題はない。俺たちは固く誓いを結び、そのまま商談を終わらせた。取引を終えた俺は少しだけこの会社の周りにある飲食店を散策し、予約していたホテルに足を運んだ。駅からそこまで遠くないシンプルなビジネスホテル。何気なくホテルに入ろうとした矢先、すれ違いで出ていく親子がなんとなく気になった。小学生くらいの女の子が母親に泣きながらしがみつく。母親もその表情は疲弊しきっていた。どこか力なく子供を必死に泣き止ませようと背中をさする。よく見ればあまりお金を持っていなさそうな身なりだ。チェックインを済ませ、もう一度入り口に目をやると、やはりあの親子がまだそこにいた。どうにも気になったので、おせっかいだと自覚しながらも、俺は彼女たちに声をかけた。どうしたんですか？突然話しかけられて驚いたのか、母親の女性は顔をこわばらせている。スーツ姿だったので、店の人間と勘違いでもしたのだろうか。落ち着いてほしいと思い、俺は近くにあった自動販売機で温かい飲み物を買うと二人に差し出した。そこで初めて母親は我に返り、ペコペコと頭を下げる。話を聞けば彼女たちは自堕落な夫から逃げてこの町にたどり着いたけれど、先立つものもなくなってしまい途方に暮れていたようだ。外は真っ暗になっている。この時間から外に子供を連れて女性が一人歩きするには不安が大きいだろう。二人は震えながらその体を丸くしていた。俺の部屋に今日は一泊してください。そう言って俺はフロントに説明した。宿泊費は会社の経費にはせず、俺の自腹で彼女たちを泊まらせてあげよう。今の俺にできる最大限の人助けだった。母親はもちろん遠慮していたけれど、背に腹は変えられない。せめて安全な場所で暖かくして子供を寝かせてあげられると思った俺は二人に部屋を譲った。しかし二人に宿を譲ったことで、そのホテルは満室。仕方なく俺は他の宿を探すために、そのままホテルを後にした。楽観的な判断で親子に部屋を明け渡した俺は、その後2時間ほどあたりを歩き続けた。周りには小さな飲食店がちらほらあるばかりで、漫画喫茶やカプセルホテルなんてものは見つからない。考えてみれば、ここは地方の小さな駅。こんなところにもともと人が集まることもないのだろう。歩いても歩いても、駅から離れれば、ただ民家と田畑が広がるばかり。俺は途方に暮れた。仕方ない、今日一日だけの辛抱だ。1時間に一度しか来ない田舎の単線。終電もとっくに終わっていた。俺はどうすることもできないまま、田舎の無人駅で一晩を過ごすことになった。野ざらしで風が当たるので、体は冷え切る。硬い木で作られたベンチに体を投げ出すと、それでも多少疲れた体が癒されていくのがわかる。歩き続けて、足はもうとっくに限界を迎えていた。このまま明日まで待って朝一で帰ろう。そんなことを考えているうちに、疲労困憊だった俺の体はいつの間にか強制的に記憶を奪っていった。翌朝、けたたましい携帯の着信音に起こされた俺。辺りを見回すと、ぼんやりと人影が一つあるかないか程度だった。眠い目をこすりながら、携帯の画面に目をやると、会社からの着信。時刻はすでに朝の8時半。何の連絡も入れず、一日が経ってしまった。俺は慌てて会社にかけ直すと、バクバクの心臓を抑えながら、課長に取り継いでもらう。何をやってるんだお前は。保留音が途切れたと同時に、本田さんの怒鳴り声が響く。
思わず受話器から耳を離すと、俺は何とか言い訳をしようと言葉を探っていた。契約の方はしっかり取れたんだろうな。課長の問いかけに俺は一瞬体をこわばらせる。あれから真島さんが送ってくれたデータを確認していない。けれどきっと彼は送ってくれているはずだ。祈るような気持ちで持っていたカバンからノート PC を取り出すと、データに目を通す俺。しかしそこには約束したはずの契約書類は送られていなかった。思わず絶句した俺の様子に何かを察したのか、本田さんは低い声で言った。まさかお前。俺は慌てて昨日の話をすべて課長に伝えた。どうにかして彼を助けたかった一心でその提案をしてしまったことを俺は少し後悔していた。けれど課長は一切俺の話に聞く耳を持たない。その話は俺が契約を取れなかった言い訳だと決めつけ、大きなため息をついた。もういい。上には俺から話をしておく。不意に冷静になった本田課長に俺はほっとして感謝した。けれど彼はそんな俺にそっとつぶやく。その代わり帰ってこなくていいぞ。こんな簡単なこともできないのなら、お前はこの仕事に向いていない。役立たずに席などないからな。そのまま帰ってくるな。それだけ一方的に告げられて、電話はぷつりと切れた。どうしようもない絶望が襲う。確かにそう言われてしまっても仕方がない。俺は他人を助けたいという善意のあまり、責任の取れない提案をしてしまったのだから。きっと誰も俺の話を信じてはくれないだろう。会社に帰ったとしても、俺の出した会社への損失は何も変わらない。それなら一層。ふらふらな足取りで、俺は何とか家にたどり着いた。明日から通う会社もない。惨めな終わり方に情けなくて涙が出てくる。ごめんな、母さん。俺は部屋に飾る母の遺影に涙ながらに心で詫びた。幼い頃、父と離婚して母と暮らし始めた俺。女で一つで俺を育てるのは大変だったはずだ。はじめはなかなか暮らすのも精一杯だったけれど、俺が小学生の時に祖父が他界。遺産を相続したことで、つつましい生活をしながら、俺を大学まで行かせてくれた。もちろん母も生活のために日夜働いてくれていたし、俺も高校生の頃からアルバイトをして過ごしていた。会社員になってささやかな食事に母を連れて行くことができたけれど、恩返しができたのはそれきり。母は病気になり2年前に亡くなってしまった。俺はいつも自分のことばかりで、母に対して何かをしてあげることができなかった。せめて安心してもらえるように、会社だけは何が何でも辞めたくはないとすがりついていたけれど、結局それも叶えられないまま、自己嫌悪に陥りながら、俺は呆然とした時間をただ無駄に過ごすだけだった。会社をクビになってから5年後、俺は転職して新たに介護士として働いていた。毎日重労働ではあるけれど、穏やかな入居者さんたちに触れ合っていると優しい気持ちになれる。俺には会社勤めをして慣れない営業に精神をすり減らしているより全然良かった。順調に生活も安定してきたある日、珍しく昼休みを外で取ろうと考えた俺は、買ってきた弁当を片手に施設の近くの森林公園にやってきた。穏やかな日差しの中、食事を終わらせてのんびりと過ごしていると、偶然にも本田さんが俺の前に現れたのだ。会いたくもない相手との久々の遭遇。一瞬にして緊張感に包まれた俺は動揺を隠せない。見たことがある顔だと思ったら、やっぱりお前か。ニヤニヤと笑みを浮かべながら、本田さんは俺のそばにやってくる。早くその場を終わらせたいと思う気持ちから、
俺は視線を背けることしかできなかった。相変わらずだな。コンビニで買った安い弁当で昼を過ごして。使えないやつはどこに行ってもその程度だな。所詮貧乏人はその程度で終わるんだよ。本田さんは俺をクビにした後、そのまま昇格したようで、今では部長として会社にいるそうだ。正直、もう辞めた会社のことに何の興味もない。俺は本田さんが自分で契約を取りに行っているところも見たことがないし、誰かのフォローに回っているところも見たことがない。それでも部長になれることに、俺は疑問を抱かずにはいられなかった。けれど本田さんの声を聞いていると、昔の記憶がよみがえる。あの無人駅で過ごした時間は、俺の人生の中で一番のトラウマだ。早くこの場を立ち去りたい。手汗をかきながらブルブルと震える俺に、一人の女性が後ろから声をかけてきた。これ以上彼のことを悪く言うのはお控えくださる？突然声をかけられたことに驚き、俺は声の方に視線を向けた。そこには見知らぬ女性が塩ビ服を着た男性と立っている。昼間の森林公園では明らかに違和感を覚える服装だ。見た目からしてどこぞのお嬢様。そんな人がなぜ俺たちの会話に割って入ってきたのだろうか。私の恩人にそんな口の利き方をするのは許しません。彼女はそう言って俺の隣に寄り添うように腰を下ろした。本当にこの女性に見覚えがない俺は人違いではないかと小さい声で尋ねた。しかし彼女は俺の顔を見ながらにっこり微笑む。いいえ、あなたで間違いないです。母と二人、あなたに宿を譲っていただいたことは忘れません。その言葉に俺ははっとして彼女を見つめた。どこぞのお嬢様の正体は5年前にホテルを譲ったボロボロの親子。小学生だった彼女が成長して俺に会いに来てくれていたのだ。それにしても驚きの変貌ぶりに言葉が出ない。あの時は見るからにお金がなさそうな身なりをしていたのに。あなたの会社の話を伺っています。これから覚悟しておいてくださいね。呆然と立ち尽くす本田さんに宣戦布告のようにそう言い放つと、岸辺さんは俺の手を取って歩き出した。俺は状況が理解できないまま彼女の車の前まで連れて行かれると、そのまま車に乗せられてしまった。どういうこと？やっとの思いで口を開くと、彼女は笑顔でこれまでの話をしてくれた。あの時の少女、エミさんは一流デパートの会長の孫娘。もともと反対された相手と恋愛結婚した母は、ほとんど実家と絶縁状態。しかしそんな思いをしてまで結婚した相手は、酒癖が悪く、働くこともしない典型的な最低人間。財産目当てで母親に近づいたというのに、実家と絶縁されて資金もない妻を大事にはしなかったようだ。しびれを切らした母は、エミさんを連れて夫のいる家を逃げ出したけれど、次第にお金がなくなり困り果てていたらしい。そこで切羽詰まった状態の自分たちに俺が手を差し伸べたという。その優しさに母親はエミさんを連れて実家に戻ることを決意した。長年の冷戦状態が雪解けした瞬間だったという。俺に恩返しをしたいと名前を頼りにいろいろと探してはいたが、見つけた時にはすでに俺は会社を退職。その話を周りに聞き込んでいるうちに、あの日のことを懺悔する真島さんに話を聞くことができたようだ。そしてついでに俺の会社から本田さんによって俺がクビにされた事実を聞かされていたらしい。そしてやっと再び俺の足取りを探し当て、こうして会いに来たそうだ。幸せに暮らしているならそれでいいんです。けれど何か恩返しをさせてほしい。あなたの望みを叶えさせてください。エミさんはそう言って俺の手を取った。5年経った今、
あの時に優しさをかけた2つの行動が巡って俺の元に戻ったことに感動を覚えた俺は涙をこらえずにはいられなかった。ミスをかばった真島さんもかなり自分を責めていたようだ。胸がいっぱいになった俺は一つだけ彼女に頼み事をした。2年後、俺はエミさんに出資を頼み、新しい母子専用のマンションを設立。彼女たちのように何らかの理由で母子家庭として生きなければいけない人たちは多くいる。そんな人たちを一人でも助けたいと思っていたからだ。1階には託児所も併設。いつでも子供を預けられる環境を整え、女性の社会復帰を後押ししたかった。この取り組みに岸辺財閥は全面的に賛同。今後はもっと母子家庭の女性に寄り添った施設を作りたいと息巻いている。本田さんに関しては真島さんがその事実を告発した。自分の社員人生を投げ出す一大決心だったが、それ以上に俺に対する詫びる気持ちが大きかったらしい。俺をクビにした後、真島さんの書類データで自分の成績にしていた本田さん。その他にも部下の手柄を自分のものにしていたことが明らかになった。さらに岸辺財閥とゆかりのある会社がこぞって契約を打ち切り、会社に大きなマイナスをもたらしてしまった本田さんは、そのまま会社を追いやられたそうだ。気持ちを信じて他人に善意をかけることができた自分の行いを俺は誇りに思う。いつかその優しさが連鎖してたくさんの人に届けばいい。そう思いながら俺は今日も前を向いていくのだった。